はい、ということで、人狼ジャッジメントのノラにちょっと入っていきます。よろしくお願いします。おはようと。はいはいはい、ちょっとバタバタで、ちょっとノラがたまたまあったんで入ろうと思います。よいしょ。はい、こんにちは。はい。全伏せ。全伏せ派が多いのかね。よいしょ。声聞こえてますか？大丈夫？よいしょ。全伏せが多いのかねと。全伏せぐれなんか。了解。出したいけど、確かに連がないけど、その分占いだけ守れればいいかなと。霊出しは役職をための作戦だよ。結局どうなんだろうね。作戦の話になりそう。かける方が辛いという考えらしいと。いいよ。はい、作戦の話終わり。比例すかして何がしたい。さてはてめえリスナーだな。かけるイコール あ、ツイートできてましたっけ？大丈夫？上作戦の話は釣り剤。作戦の話で釣るぞい。そうだな。クリスにさつなぐりするか。
結論は？よいしょ。はい。あ、言ってた。そうね。あ、ワイプ映ってない。なんかね、最近映らないんだよね。ちょっと待ってて。全伏せのメリットの初日の話し合いを放棄してる。いらないな。全席はなね、その傍観と生存欲ってやばいっすな。なんか出た方がいいかなって。希望。あくまで作戦提示で、戦績希望なのに適当な。10秒前。で釣りましたかね。いや、これは普通にノラに入りました。よいしょ。ミカ、ローラ、エマ、トーマス。30秒前。マリアンヌ、ソフィア、ジェシカ、ヒュー、ジェイスさん。10秒前。ソンロディ、クリス、
クリスの隣は誰？ごめんなさい、ちょっとなんか大急ぎでやったんで、なんか不備とかあったらまた教えてください。ちょっとね、あの 11A とか 12A の 12A かな、どっちかというと11人でやるあの村もやってみてはどうですかっていうご意見をもらったんで、ちょっとそれもやろっかなと思ってますね。あの人狼初心者の人にも分かりやすいんで、はい。ちょっとバタバタしちゃいましたが、これは13人村ですね。13人村で、連続カードなしですね。下の方にルールは書いてあります。投票間際の11A は10人、ちょっとバランスいいんじゃないかな。 12A の方がいいと思うけど、オブジェ含めて12人の方が。トーマス読んどけ。これ言っていいのか。12B の方がね、バランスはいいと思いますね。12B の方がバランスいいと思うけど、まあ人狼わかんない人とかから見ると僕は12A が好きですね。初心者向けだかなと思うね。あの実況者人狼とか VTuber 人狼とかそれがいいかなと思うから。よいしょ。で気になったのはアンナとアンナソフィア、アンナソフィア、誰かな。
マリーアンヌ。クリスが使用したタイミングで、そこ触れてきてメリットない場面できついなとか言ってたのが目立った。発言稼ぎクリスカリの教師のように見えるようになった。よくわからんな。トーマス。謎のトーマスロッカー気になった。俺はトーマスよりデシカも黒いと思ったし、デシカに対するクリスの主義者になって、2日目で焼けつらないというのは最も殴りであり、村勘次郎また、無駄な殴りもなく雑な黒塗りもしない点も、村捨てに見え、今後の方向性も一致、ただ前伏せ気持ちというゲサイので白いのグレーという白を狙い、白葉っぱけな、どうなんだろうな。あと白葉っぱけの理解がちょっと薄いってとこあるな。白圧迫についてちょっと視聴者の皆さんに教えてもらおう。今日はもう占いランでいいよな。マジ1分前、
30秒前。積み状況を作るためか。偽占いの積み状況を作るための白圧迫。10秒前、うん、最初から白圧迫はちょっとよくわかんないですよね。やっぱ合ってますよね、それはね。あんな黒でしょこれ。10秒以内に投票してください。偏るな。30秒前。あんな黒出そうな気するけどな。あんな黒ロディシンジェイ票って感じやな今んとこ。10秒前。アンナはなんか狼チャットでなんか占いでとけよみたいな感じで言われた感じするけどな。今日噛まれるの、いやさすがに今日は噛まれないんじゃないですか、ね、明日かな噛まれるなら。あーグレー、なるほどね。お白なんだ。グレー3人で煮つりしかないとき、黒じゃなくて白を出せば勝ち確のときとかは白圧迫の方がいい。なるほどね。黒をパッて当てるよりはってことね。白かー。30秒前。黒やと思ったけどな。ジェイローラの2億目なさそう。なんか分かんないことあったら聞いてくださいね。10秒前。なぜクリスは出てきたのか、謎は深まるばかりである。まあ、そらそうなるよな。カリード狙いじゃなくてカリード使用してた初日に。なんかわかんないから出とくっつって。これ中級ですね。ヒュー黒、スーザン黒。9黒出されて両方黒かか。ふーん。
黒っぽいなこれ。アンナ今日で見てるのでスーザン白追いません。スーザン・ヒュー・ローラー、これって占い、まあでもアンナのシーンはもうきっ、まあでもそれでも占いローラの方がいいのかな。まあ占いローラか。決め打ち。それなら昨日から狙わんかい。これ占いローラー行った方がいいですよね。
釣れなくなっちゃうね、黒とか釣ってたら。まあ、昨日あんな釣ってる時点でな。いや、ロラだよね。から黒を探して、逆にスーザンの村置き位置がないために逆に臭いというところは、逆に多すぎ。スーザンはいろんなラインを見つけてすぐ定住している。3日目のクリサカムリナになるというのもあえて言ってるような感じもする。なぜアンナは強靭身弱していない。占いの振り上げよくわからないため戸惑っている狼位置かなと思われる。30秒前。ほーローラ、10秒前。スーザン黒には見えないな現状。30秒前。ロディ釣りなんだ。まあでも、いや、ジェイシーンは見れないな。オオカミやんけ。初回占いの城圧迫はさすがに意味わかんないですよね。30秒前。だから、白の方が少ない、そのグレーの中に白が少ない時に城圧迫が強いで合ってますかね。城圧迫がなんか未だによくわかってないんだよな。あれはわかりましたけどね、あの人狼殺の話はわかったけど、あのフルオープン前提でっていうのはわかったけど。
番で白アッパーか、意味がない。ジェイ・ヒュー、ジェイ・ヒュー、ジェイ・ヒュー・ソフィア、ジェイ・ヒュー・ソフィアはちょっと素直すぎるな。ジェイ・ヒュー・ソフィアで会ってほしくないかな。あ、お姉さんからチャンネルで紹介されます。どうもお姉さんもありがとうございます。一緒にねやっていきましょう。ジヌ・ジャッジメント、視聴者参加型もね、結構やるつもりなんで。ヒュー黒だと思うんだけど、もう、お、ロディ強人か、これ。ロディ強か。あんな進化見れねえ。ジェシカ黒、ヒューは絶対黒だな。まあ黙っとくか、霊能だし。あ、でも誤爆って言ったからもう言ってるようなもんか。ジェイ生きてんな。白圧迫多分最近覚えたんだろうね。ソフィアこれ黒すぎて白理論か。これローラー黒もなさそうですね。ジェイ黒白だから。まあでもやっぱ面白いですね、アルティメット配役。このね、配役のことをアルティメット配役って言うんですけど。面白いね。あ、今日雑音どうですか？ちょっとマイクの位置若干変えたんですけど、いつもに比べてどうですか？あんまりわかんないかな、違いは。白置きしないといけないルールなんてあるか。そして別に白置きしてないわけじゃないしな。投票間際にトムは白いとか言ってる。クリス噛まれ
ないんだねっていうのはあえて言ってる気がする。なんだこれ、感覚で、黒見るのやめてくれないか。フィーリングでくじ引きするゲームじゃねえぞこれは。占いの振り分けわかんねえ。いやわかるだろ、アンナ・ロディの新郎の位置で見たら、このどっちかが死んでどっちか狼になるんだろ。だから J 教授判定したんだ。そうだなぁ。いやぁ、でも考えられんな、他に。ソフィア・ジェイ。ローラ。ローラはない。てかそもそもなんでロディ釣られたんだろうな、それがよく分かんなかったな。マリアンヌは確か言ってたよね。ローラも分からんくはない。やっぱソフィアがおかしいんだよな。いやソフィア、ジェシカはまだわかんないけど、いやソフィア黒すぎて白理論かこれ。これジェイとさ、スーザンが、これプロレスしてたら、これすごいですけどね。昨日 J 釣らなかったんだろう。10秒前。黒すぎて白売り論。いやまあ素直にソフィア、マリアンヌもなさそうだけどな。ローラ・マリアンヌ、スーザンは
ないと思うな。30秒前。ジェシカ。そうね、ロディのヒュークロウチはすごい良かったですけど、まあ、釣られちゃいましたね。ヒュー釣られるんじゃない明日は。いやでもな、ジェイ釣らなかったのか最後まで。いやな、いやなんでロディが釣られたかよくわかんないな。ワン、ジェイ残したってことはなんか、どっちが釣りありえるのかな。でもスーさん釣りはさすがにしないじゃないか。これ噛まれるのは、あ、誰噛むんだろう。まあ、ローラーかな。予想はローラー。いや、マリアンヌかな。いや、マリアンヌだな。ああ、マリアンヌだな。マリアやったね。アスタローラー噛まれるかな。延長希望、延長希望、延長希望、延長希望。ワンちゃん、いやないな、ソフィアでしか、いやないな。ローラクロ、え、絶対ヒュークロじゃんこれ。いや絶対来るでしょこれ。ヒュー、ヒュー黒くない。いやでもここにニオカミあるのか。
そう、ソフィア・ジェシカの匂う髪もちょっと考えたんだよな。黒いと思った。まあ、学校に行ったってことですよね。作戦の話しかしてないですからね、初日ほぼ。ああ、何も言ってないな。皮がもったいないっていうか、もう今日なんだよな。煮釣りしかないんだよな。ローラとスーザンはないと思う。断言しとくわ。いや、これスーザン、スーザン、これ黒だったらもう拍手だな。いや、ヒュージェシカかな。あ、ヒュージェシカ。いや、わかんねえ、これ。いや、わかんなくなってきた。四狼いるのかな、これ。ありえますね。もう最近さ、あれなんですよね、あの、残念、ちょっと言い方悪いかもしれないけど、残念村人かなみたいな、特に中級とか入ってると、すごい思っちゃうんですよね。これ、いやー、狼だったらこんなこと言わないでしょ、みたいな。雑談、残念村人でしょ、みたいな。理論は働いちゃうんですけど、これ分かります？ソフィアが今そんな感じな気がしてきてる。ピンポンパンポン村人な感じが。あ、じゃマリア褒めとこう。いやーでもなー、ヒューはな、あー、いや、難しい、これ。いやね、ジェイはね、ジェシカを逆囲いしに来る可能性は高い。
じゃあ白圧迫って一回その白圧迫狙いで白狙いで白を狙いましたっていうのはじゃあやってて一回だけ？30秒前。白狙いしてないと。10秒前。強いなら30秒前。そうよく言われてるのは中級上級の違いって何ですかってよく言われるんですけど態度が中級態度が上級これはね豆知識ね。ちなみに10秒前。伏せてる。ソフィア・ヒューかな。これスーザンだったら拍手だな。はい、しょうもな。しょうもな。しょうもな。今んとこ。しょうもな。絶対これドヤ顔するでしょ。しょうもねに考えてとかあえてとかじゃクソそうだねそれ素直にやっぱ考えるべきだな。あこれあれかあ先端バレかこれ了解。あ逃げろ